うん。ニンニクのいい匂い。
ご飯炊くもん。うん。よし。絶対。ご飯炊いとって。これも。これ何。ないんだけどな。一旦下に置いてから。あ、危な。あれ。こっちわかった。買った？そうやってじゃあ置いて。食べたらいいの？食べたいけど。どういうこと？これ食べると。ミッキーある？いただきます。ニンニクを切れるかな。パパが。いや、今忙しい。あ、そういうこと？食べんっていうか。うわ、目が。向きがあれやね。よし、切るぞ。これ切れへんやろ。こうん。押さえて切らんう？ちょっと待って。今行くわ。これでし肉焼いたら。さっき焼いてきたの？ょ。いや、一緒に入れるんだ。ダメ？もういい。出すと。よし。オッケー。焼かれる。落として。あ、ここある。うん。これも入れてみよう。うん。あ、入れてあげる。おいしい。おいしい？うん。うん、よかった。おいしいね。お腹空いてたね。パパも。あ、ニンニクはね。うん、初めてじゃん。初めて食べた。まっ。美味しいね。
下の方が辛い。下に溜まっとったの。これがちょうどいい。それやった？いや、トマト美味しかった。そうだね。これ美味しい。塩コショウにかけてしめじを塩コショウかけると美味しい。美味しいね。ニンニク入ってるからさらに美味しい。鶏に結構あった。高めに出したから。ニンニク入れたら美味しい。焼肉のタレいるから。そのまんまでいいから。これそのまんまだけど。美味しそう。いただきます。うまっ。あれがない。あ、これ一口したかな。でない。そうなんかな。そうなの。あ、美味しい。あれしないけどか。美味しい。美味しい？めっちゃ美味しい。この前の子は、うまっ。いいんじゃない？ねえ。うまいねこれ。うまいので美味しいよ。うちでビールやったね。だね。うん。うん。次うまい。これでいきましょう。ミックスでもいいけどね。ご飯をじゃあフライパンに。これ油入れ。違う。お肉の油を入れます。あ、なるほど。で、焼いていきます。ちょっとビールもこんなもん？う。これ、うん。このまんま。混ぜます。熱いね。手ここにしたら熱い。ああ、それね。ごめんごめん。混ぜないかんのな。私混ぜるやつ持ってきてたよ、でも。ちょっと待って。焦げが。最後おこげつけるから。これね、もうこれ切ったの。おお。何これ。何色？焼肉にタレを当ててみ。絶対美味しいでしょ。絶対美味しい。あと肉を入れたら完成？あ、もう肉入れてるよ。完成それだ。違う違う。ビビンバのタレをね。あれこれ本当俺の欲しい。いけないの。うわ。ちょっと醤油があるぐらいで美味しい。うん。美味しい。ちょっと味見してみようか。味見がしたい。おこげ。ちょっとパリパリしたら美味しいもんね。
ってなるやろ。バイバイ。もういいやろ。完成。よし。じゃあ皿持っといで。美味しいな。うん。だんだん暗くなってきたね。じゃあ最後。美味しい？うん。フライパンもうそのままいけるかな。ちょっと洗ってこうかな。開く。ジュースある？消しとうから。暗いは暗いけこれカレー。あ、落ちたね。今一個じゃない。大丈夫。3秒ルール。いやもう2、もういい。 3。いやいやいど。いや、7秒ぐらい。 7秒ぐらいいった？や。うん、それはもう入れんで。はい、3秒ルール。大丈夫。失敗。失敗したね、3秒ルール。じゃあこれはママに渡らんようですね。パパが食べよう。いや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 、怖い怖い怖い。死にはせんから。ちゃんと動画で見るからね。結構まだ。よいしょ。こっちで行きましょう。5秒ルールだったらよかった。少しでいいかな。うん。あとマキシマムも。じゃあ2つクロスでね。パパも。で、どんどん寒くなってきた。だって冷たい。よくいいよね。このまま入れるの。あ、入れていいよ、全部。美味しい。トマトとエンドウです。と、一回シュートして。はい。レモン。レモン入れてますよ。なんか硬い。魚美味しかったらいいんだけどな。人生初。なんていう魚？カレー。いや、おにぎりに乗ってる。全部入れていい。結構多い。いや、おい。見たしたらパンとかで。ブラックオリーブって書いてる。半分にしよできた？うん。う。できたかな。じゃあ完成。色は綺麗だね。ちょっとね。全部一気に。うん、一気に入れていいよ。お、美味しそう。じゃじゃーん。